フォルツァ SC 相模原。今回のフォルツァ SC 相模原は新加入した期待の10代コンビ、藤原雄大選手、児玉レオト選手にインタビューしました。さらに教えて千秋アンバサダーでは、ホームタウンとして海老名市が追加されたことを記念して、海老名市ゆかりの名産品をご紹介します。お楽しみに。フォルツァ SC 相模原をご覧の皆さん、こんにちは、河村美久です。11月になりまして、すっかり寒くなってきましたね。リーグも終盤戦です。寒さに負けず応援していきましょうね。さて、今回のフォルツァ SC 相模原は6月に新加入した藤原選手、児玉選手にインタビューをします。10代の超若手コンビですね。さらに教えて千秋アンバサダーのコーナーでは、ホームタウンとなった海老名市の名産品を一緒に紹介していきたいと思います。こちらも楽しみです。まずはこちらをご覧ください。どうぞ。まずは選手インタビュー。今回インタビューする選手は、35番ディフェンダーの藤原雄大です。よろしくお願いします。26番児玉レオトです。お願いします。6月に浦和レッズから育成型期限付き移籍で加入。高い身長を生かしたヘディングが一番の武器。センターバックとして定位置を獲得し成長著しい背番号35、藤原雄大選手。同じく6月にサガン鳥栖から育成型期限付き移籍で加入。ドリブル、シュートなど高い攻撃スキルを持ち、攻守にハードワークできるプレースタイル。背番号26、児玉レオト選手。藤原選手、児玉選手、本日はよろしくお願いします。お願いします。お二人、6月に新加入されまして、もうチームには馴染みましたか？そうですね、自分は、来た当日、初めての練習の日が誕生日で、でその時に皆さんに祝ってもらって、すごい普通に顔面にケーキやられて、誰だったっけな、誰だったか忘れたんですけど、まあ、結構盛大に祝ってもらいました。もういきなり顔面にケーキから始まるんですね。いや、俺すごい自分もびっくりしたんですけど児玉選手はいかがですか？まあまあって思えないです。なんすか、まあまあって。なんか含むのか、自分も馴染めてるのか。あー、なるほどなるほど。お二人同い年みたいですけども、お二人の仲っていかがですか？行く前にちょっと、なんだろう、インスタか LINE で話してたんで。おお、はい、なので意外と仲はいいです。今どきな距離の詰め方です ね。児玉選手はいかがですか？そうですね、なんか、はい、みんなと合流する前に、その雄大が自分だけなんか好きに、雄大ホテルに泊まってて、その時そこに自分走って会いに行きました、ね。ちょっと気持ち悪いですね。でもだいぶ愛情がある感じに。しかも結構距離あるんですよね、ホテルまで。わざわざ会いに行くために行ったんですね。では、自分のこんなプレーに注目してほしいよっていうところありますか？セットプレーで、自分の頭で点取りたいっていうのはやっぱ一つありますし、それが武器なんで、まあ、これからも見せていきたいというか、本当そろそろ決めないとなと思ってます。なるほど。児玉選手はいかがですか？ドリブルでこうサイドから剥がしてたくさんチャンスを作るプレーをもっとファンの方たちに見せれたらいいなと思います。これからの戦い方について教えてほしいですね。どうしていきたいみたいなのってありますか？ディフェンダーの選手としてそのチームの勝利に貢献できればいいなと思ってるんで、あと8節ありますけど、本当に1試合でも本当に無失点の試合を増やしていければいいなと思ってるんで、やっぱそこは責任持って頑張らなければならないなと思ってます。
児玉選手はいかがですか？ちょっと狭いです。あれこれもうおなじみの、これもしやアンバサダーかな？何回もやってるすごい呆れてる。こんにちは。あ、アンバサダーやった千秋さん、こんにちは。いや、こんにちはじゃなくて、そう、毎回入ってくるの何なんですか？名物。ちょっと映るなら映るで、映らないなら映らないでどっちかにしてもらってよろしいですか？頑張ってよ。どっか行くんかよ。監督からかけられた言葉とかってありますか？めちゃくちゃ笑ってて、自分の顔見てなんで笑ってんのかなと思って聞いたら、まあ、前歯2本なくなっちゃったんですよ、自分。そう、それ見て監督がめっちゃ笑ってて、あ、こんなことですごい笑ってくれて嬉しいなと思ってましたすごいほっこりエピソード。はい。児玉選手は何かその監督からかけられた言葉ありますか？よく田舎もんってやるんです。なんで？九州から来て、はいはい、やっぱ自分的に佐賀にいたから、はい、なんかまあ高木さんにとって佐賀が田舎らしいんですけどすごい偏見やな。藤原選手、児玉選手のインタビューは番組後半にも。お二人のプライベートに迫ります。教えて千秋アンバサダー。今回は新しく海老名市が SC 相模原のホームタウンになったということで、海老名市の名産品をご紹介。相変わらず大好評のこちらのコーナー、まずはこの方をお呼びしましょう。せーの、千秋アンバサダーかっこいい登場。アンバサダー、本日は。こんにちは。こんにちは。すみません、今回はですね、海老名市がホームタウンとなったということで、海老名市の名産品を我々ちょっと2人でいただこうかなという感じなんですけども、よろしいですか？はいはいはい。ちなみにその海老名市の名産って食べられたことあります？なさそうやな。別にいいんですよ、なんか私の目の前にあるんですけど、こちらからいただきましょうか。そうですね、千秋さんの手元にもありますよね。はい、あ、出てます。いちごワイン、ちょっと早速飲みましょうか。乾杯を。あ、ボトルごといく感じ？あ、違う。すごい、海賊みたいな飲み方しなくても大丈夫です。はい、乾杯。はい。これリモート飲みって感じですけども、うん、あの、実はあの、私お酒があんまり飲めなくって、なのでちょっとアンバサダーに感想をお聞きしたいんですけど、アンバサダー飲めます？ちょっと飲めません。ちょっとなので、正直に、はい、マネージャー言いますね。マネージャー、マネージャー、いや、広報の高瀬さん。はい、マネージャーじゃないじゃないですか。高瀬さん、ちょっと代わりに飲んでいただいていいですか？お願いします。いちごワインですからね。まず香りから楽しんでもらっていい？どうですか？あ、すごい。後味いちごです。おお、いちごの風味あるんですね。飲みやすいです。あ、飲みやすいですか？ありがとうございます。いちご本来の風味を生かしたいちごワイン。甘さ控えめなフルーツワインです。海老名産いちご 100% 使っている商品なので、ぜひ皆さんお試しになってください。続いてはこちらです。海老名ゲット。これか。はい、そちらですね。これをいただきましょうか。いただきます。はい。どうですか？うまいじゃあ私もいただいちゃおうかな。すごい大きい。いただきます。うん、さっくりですごい美味しいですね。確かに、はいですね、バターの香りが、うん、すごい芳醇な感じします。美味しい。これ
うん、バターの香りとサクサク食感がたまらないエビナガレット、丁寧に焼き上げた厚焼きクッキーです。バターの香りが非常に心地よく口の中に広がりますので、ぜひご賞味くださればと思います。では続きましてこちらですね。うわ重たっそして僕らはパン星人の食パンです。でかいっすね。でっかい。あ、パンってその入れ物っていうんですか、紙袋、あ、エビナって書いてる。それもすごい派手で可愛いですよね。こちらね、なんで切れてないかと言いますと、あのちぎって食べるのがおすすめらしいです。あ、いいんすか、ちぎって。はい、あ、いい、ちぎります。はい、いただきます。はい、そう、抱えたまんま。どうですか、うん、めっちゃうまい。おいしい。これ生食パンらしいんでそのまま食べられちゃうんですけど、うまい。じゃあ私もいただいちゃおうかな。いただきます。うん、ほんとにもちもちおいしい。うまい、ほんとにふわふわっていう感じで、めちゃくちゃおいしいですね。これハマるな。これこれハマりそうですね。確かに長時間発酵させたバターの香りとコーヒー蜂蜜のコクのある甘みが特徴の食パン。そして僕らはパン星人の無垢な僕ら。口どけが心地よいふわふわでもちもちの食感です。今後も皆様のご来店をスタッフ一同心よりお待ち申し上げております。僕からの一押し商品も、ほう、いいっすか。何ですか何ですか。ジャギン。ジャギン。ジャーンとか聞いたことあるけど、ジャギン。やっぱ自分ですか。それ。これポテトチップスなんですよ。ポテトチップス。あのそちらにも、はい、あると思うので、はい、ぜひいただいてみてください。カードです。カード。あ、本当だ。カードもついているということですね。開けてみてくださいね。はい、では一旦ちょっと食べてみていいですか。あ、どうぞどうぞ。まず香りから。まず香りから、全部香りから開けちゃおう。うわ、もうもうでしょ。もうですね。確かにこれはもうです。香りからチーズの香りもうしてます。もうもう、うん、あ、わ、厚切りのあのギザギザタイプのやつ。そうじゃん、高級感あるタイプのやつ。あ、ギザだ。そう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 。美味しそう。じゃあいただきます。はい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 、いただきます。うん、間違いなく美味しいですね。ビールも飲めちゃいますね、これ。確かにこれ観戦しながら食べたいですね。ぜひ。これの楽しみの一つがね、カードって言ってましたよね。そうなんですよ、ここが一番の楽しみであります。じゃあちょっとお互い開けますか。せーの。誰だ。あっ、あっ、お、誰だ。兵藤選手だ。あ、まあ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 っすね。まあまあっすね。兵藤選手だ。まあまあって何。やったー。うちアジェノールです。アジェノール選手。アジェノールです。キーパーの人はその赤い色になってるんです。いや、かっこいい。しかも裏面もちゃんとこの SC 相模原のロゴになってて、うん、めっちゃ可愛いですね、このカード。これなんか全員集めたら面白いですよね。ねえ、楽しい。これ集めたくなりますね、確かに。ぜひファイルに挟んで全員集めてください。うん。カード付きオリジナルポテトチップス SCS エナジーチップススパイシーチーズ味、ローソン 3F 文京堂相模原富士見商店他で発売中。
今回海老名市の名産たくさん食べましたけど、いかがでしたか？いや、美味しかったですね。やっぱ朝パンタイプの俺にとってやっぱ食パンはもうめっちゃ嬉しい。ドリカムさんみたいになってました。美味しかったですね。なんか朝パンもいいですし、おやつにもぴったりなぐらい。あ、そうですね。最後に千秋さんにリーグ終盤へ向けてのお話を伺いました。やることはね、あのチーム全体として変わらないし、やっぱあのね、いつもの試合よりさらに次の試合ってこう気持ちがね、徐々にこうピークにこう持っていけたらいいと思うんですよね。だからそのモチベーションをね、あの少しでも上げれるように俺はまあ声かけしていきたいなと思うし、やっぱ選手はやっぱ責任持って戦わないといけないと思う。全員で残留をつかみ取ります。応援しております。いらっしゃい。千秋さん、本日はありがとうございました。ありがとうございました。引き続き藤原選手、児玉選手のインタビューです。ここからはプライベートな一面にも迫っていきたいと思います。引き続きよろしくお願いします。イエーイ。オフの日の過ごし方は何かありますか？ゴロゴロ過ごして、暇になったら銭湯行って帰ってきてご飯食べて寝る以上です。いや、それが一番いいかもしれないですね。ダラダラ過ごすっていうのがね。児玉選手は何かありますか？自分女の子大好きなんで急な、うん、まあ動画を見たりやっぱそういう YouTube だったりなんですけど、まあ、最近だったら TikTok とか見て一人でちょっと盛り上がってますね。どういう女の子が好きなんですか？やっぱりセンスでもう大人っぽくて髪長い子が好きなんです。ほうほうほう、なるほどなるほど。藤原選手はちなみにどういう女性が好きなんですか？もうなんかワカメちゃんみたいな。あら、刈り上げ系ですか？なんかもうそんな感じですよね、本当に。なんかワカメちゃんみたいな子が好きですね、単純に。いや、全然単純じゃないんですけど、すごい複雑です。すいません、あのアンバサダーの指示です。アンバサダー。勘弁してくださいよ、本当にもう。実際の好きな女性はどんな感じなんですか？例えばあの背がちっちゃくてあの丸顔で可愛らしい子が好きなんですけど、はいはい、あの本当一癖欲しいんですよ自分は。ペッパとか鼻が潰れてるとか歯に矯正してるとか、なんかそういうところにちょっとなんか魅力感じます。おお、じゃあわかめちゃんみたいな人っていうのはあながち間違いではない？だからあながち間違いじゃないんですよ、わかめちゃんも。ですよね。じゃあそんな間違いではなかったので、はい、これだけは誰にも負けないという特技とかってありますか？ゲームでなんかウィーレってあるんですけど、はいはい、まあ、携帯ゲームもなんですけど、それは多分負けないですね、自分。おお、サッカーゲームってことですか？その乃木坂はまあまあ好きなんで、まあ、その知識くらいですかね、負けられない。結構好きなんですね。結構好きですよ。今年挑戦したいことやこんなことに挑戦中みたいなのってありますか？今年中には無理なんですけど、また割りで、まあなんですかね、全部こう180度ぐらい広がるぐらいまではなりたいなって思います。おお、やっぱそのサッカーするにあたって柔軟性も大事になっていくんですか？そうですね、怪我の予防にもなりますし、うんうん、というところで やってる今途中です。おお、藤原選手はどうですか？もう本当にしょうもないんですけど、本当に辛いのが苦手で自分本当に食べれないんですよ、はいはい、辛いものが。なんでなんかこの頃もちょっとずつなんだろう、辛いものを食べてちょっと大人になっていくかなと思ってるんですけどやっぱりね、辛いものって全然美味しくないし、辛いと
別に無理して食べなくていいんじゃないですか。辛いもん食べれるようにちょっと今年中にはなりたいなと思います。応援しております。ありがとうございます。では最後にファン・サポーターへメッセージをお願いします。あと残り8節、やっぱりあの今チームの状況もすごく良くなってきているので、あのサポーターの皆さんと一緒にあの残留つかみ取れるように、自分たちも頑張るので一緒に頑張りましょう。応援よろしくお願いします。残留に向けて、まあ、あと8試合あるんですけど、やっぱりチーム一丸となって、まあ、苦しい試合もあると思うけど、やっぱそこでファンサポーターの力も絶対必要となってくると思うので、本当にまあ選手だけじゃなくて相模原を応援してる、してくれている全ての方々と一緒に、まあ、残留をつかみ取れたらいいなと思います。では藤原選手、児玉選手、本日ありがとうございました。SC 相模原ニュース。SC 相模原の期間限定展示がララポート海老名に登場。海老名市が公式ホームタウンとなったことを祝う特別展示となっております。選手の着用ユニフォームなど身近に見ることができます。12月25日までララポート海老名3階にて開催中。ぜひこの機会にララポート海老名へお越しください。ぜひ皆さんいらしてください。今回は藤原選手、児玉選手にインタビューをしました。お互いの愛情が感じられましたね。そして海老名の名産をいただきましたけども、どれも美味しかったですね。海老名の皆さん、ぜひ一緒に SC 相模原応援しましょうね。それでは今月のフォルザホットワードはわかめちゃん。なんかわかめちゃんみたいなのが好きですね、単純に。こちらですね、千秋アンバサダーの入れ知恵やったみたいなんですけど、藤原選手のタイプとそんな変わらなかったっていうね、一癖ある女性が好きだとおっしゃってました、はい。お二人の活躍に引き続き応援していきたいと思います。そしてリーグ終盤戦、皆さんね粘り強く応援していきましょうね。それではまたお会いしましょう。バイバーイ。